2024年12月1日、あちら江北病院、あちらが神戸電鉄岡場駅、神戸市北区有野中町2丁目、1丁目ですね。1丁目です。1丁目の18です。もうちょっと近づきましょうか。神戸市北区の北区が見えるぐらいで。で、そこの、金網のところでも先ほどある、急にガタッとこうへこんだんですよ。今斜めになってるからわかるかと思うんですけども、やっぱり阪神淡路大震災の後に作られたんだとは思うんですけども、やっぱりこういうふうにあの車とかも通過しますし、もうこの辺で始めてきています。で、一応この台が乗ってる真下のところは今のところ、まあ、大きなひび割れ等は見受けられません。ですので、まだまだ、まあ、持つといえば持つとは思うんですけども、10年後20年後を考えたらもうその頃はというところです。できるだけエネルギーの残存量問題がメインですから、まあ、あと10年20年ぐらい引っ張っておいた方がいいと思います。で、ただしこの辺ここが割れ始めたら危ないですね。この下は水路になってるでしょうか。ただし、まあ、これも、どこまで引っ張るかは、まあ、くだらない工事をしてる人は、まあ、まずは、でしょうね。それかもう、道路の道、変えてしまうかです。しかし、まあ、ここにも、何かまあ、新聞とか雑誌とかを、まあ、リサイクルとして集めるとこ、まあ、これ手で持ってこなきゃ意味ないんですよね。街中だから。で、歩いてすぐだから、どこも。15分も歩いたら、大体の人は到着できますから。まあ、やっぱりこの辺り、道封鎖、水路のところをできるだけ道封鎖しておいた方がいいとは思うんですけどね。まあ、この辺のところは人が歩く歩道で、車が乗り上げることまずないんですよ。で、水路はこの下に通ってるんですけども、長年の時間の経過とともに、どっか特に亀裂が入ってる方は入っていません。普通車でも、軽いもので、1トンはします。いや、だからやっぱり歩かんとダメですよ。この辺りももともと阪神淡路大震災の後に綺麗に舗装されていて、だいたいこの辺りはね、辺り一面畑だったんですよ。向こうの方のトヨタとか、あの辺りのところも、畑でした。あれ、もうやっぱり車が重たいから、何回でも通るから、それで地面がひび割れたり、まあこの辺だんだんこう、この辺りがこう、へこんできていて、ちょっとまあ斜めに角度つけたら、ちょっと盛り上がってきてるように見えると思うんですけども、多分このマンホールの下、円筒状にコンクリートで作ってるはずです。で、その周りが土だから、土のところが、雨が降った時にこういう風な亀裂とかから水が入り込んでいって、土がだんだん抜けていくんですよ。で、そこを あとは車が踏んでいくものだから、こういう風に段差ができてきて、マンホールのところだけ、こう、上に上がってるようなね、感覚になる。周りの土がなくなっていって、周りが凹んでいってるんですよ。まあ、多少なりとも衝撃力で上に上がってくる部分はあるかと思いますけども、それはもうミリか1センチだとか、10センチはまずないですね。地震でも発生しない限り。まあ、その辺のところはまだ大丈夫ですけども、けども、亀裂の入り方でマンホールを作ったら、そのあたりから亀裂が入ってくるって、まあ、これはもう簡単に誰でもわかることかと思います。まあ、ここはね、多分ここの上を多分、車を運転していた人でここの上をこう通過する癖ありません。上を走ってしまうっていう、まあ、今のはタイヤが上を乗らなかったんですけども、まあ周りもちろんこういう風に亀裂が入ってきます。で、ここの上こう踏みたくなってしまう人とかいません。まああちらの方に車が走っていて、まあ、向こうの方から左側通行で車が来た時にタイヤがね、まあまあ今もやっぱり踏んでいきましたけども、車が来てなかったら今度は中央通行で。だからこれ、こういう風な蓋を作る時にもポジションだと思うんですよ。
どこにその蓋を設置するか、人が歩きそうなところにしっかりと設置しなかったら無駄工事が増えて余計エネルギーが消耗する、ガソリンのことです。能登半島の地震は新潟県の石油の採掘が日本で一番採掘量が多くて、天然ガスの7割は石油の揮発したものです。石油はすぐに揮発します。採掘しながらガスも採掘してるんです。輸送は、様々な方向に広がっていて、能登半島のところまで、輸送は広がっています。極端なことを言いますと、まあ、大体、他の国までつながります。面積的に行きますと何層にも分かれていて、地下4000メートルなり6000メートルなり、ロシアなんか1万5000メートルまでそこを掘ってくれていて、もうやめといた方がよろしいということで、採掘で、地震が発生してます。能登半島の人たちの被害者の方たちは、だからこれは消費者にも責任があって、できるだけみんな車なんか乗らないように生活しなければならない。なぜなら電車バスの方でほとんどのところ行けるんですよ。特に神戸市はもうまず間違いないですね。大御町と山田町の奥の方でもバス通ってますからね。あとはまあ西区もある程度歩きましたけども、まあもう言い訳聞かんでしょう。みんなが車乗るんやめたら大郷の方だってバスの本数はね増えますから、みんな車乗るんやめたらいいんですよ。でお米とかも収穫した時にバスに乗せて、であとは国と話をつけて、農業の人たちはバスね、無料券をもらったらいいんですよ。その方がエネルギー効率はいいんですよ。エネルギーさえなくならなかったら先進文明は崩壊しないから、デフォルトとかそういうのは個人自営業者とかの人たちの話であって、あとはまあ大企業とかもそうですけども、まあそこは雇用調整でなんとかしてますから、まあ最後まで会社に残ってた人がみたいな話になったとしても、様々な法律で会社を行政のものにできるという法律もありますから、いろいろと問題が多いところは、そしたら今度はその国の方が手に負えんっていうことになってくるんですけども、同じようなことが再発していると。まあそこの散水線と同じですよ。あれ昔から取ったり外したりしています。ひどい蒸発行為ですよ。そんな方法でダーティーな金の稼ぎ方をしてもダメ。こんなところで価値なんか起きるわけないでしょ。いろんなところで起きてないのに。地震が発生した時ですよ。火災が発生したのは阪神・淡路大震災の時、一番手に負えない火災。普通の火災だったらごくたまにありますけども、まずなかなかないですね。この辺りでも何十年に一件ぐらいだと思いますよ。本格的な火災っていうものは、隣の家まで火が回るかどうかなっていうレベルの火災。それは昭和株式会社の仕事で東洋巡回販売してましたから、家をこうくまなくこういろんな路地入り込んでいきますから、火事の跡がなかなか見当たらないんですよ。昔生野高原の方の、あそこまで行くとどうだったかな、神戸市北区と、西宮市北部の方になってくるんですけど、ナジオの方の山荘、なんとか山荘とか、ナジオ山荘だったかな、名称。ああいうようなところで、火災らしき跡の家は一見昔見たことがあって、他の巡回地域で僕が回ってるところで火災が発生してるところの家見たことないんですよ。ただし、有野第一タウンハイツに私は住んでるんですけど、その斜め向かいの家から、出火が、あったことは、ありました。本当に、早急に、消防車を呼ばなきゃならないと、煙がもうもうと、出てましてと。だからそういうことも、まあ、けどそれはごく稀ですからね。このマンホールとかも本当は、一番両サイド、人間は基本的に両サイド歩きますから、どこ行っても絶対割れてるんですよ。車が走っちゃうから、その上を。だからサイドをキワキワのところに設置するしかないと思いますよ。まあ一時期テレビの放送とかでマンホールを避けて必ず走行してくださいとか、そういう風な CM がね、テレビの CM の番組の合間に CM で流れてたんですけどね。それぐらいのやっぱりね、国じゃないとダメですよ。どうせ国会議員の人たちとかがね、
現場出てきてるんですから、コメンテーターとかいろんな形で元の人とかもいますけども、最近立憲民主党さんの方から法務大臣になれた女性の方、有働アナウンサーに似てるんですけども、顔が変わった時の有働さんですかね。一応まあテレビに向かって言う方だとそうですっていうような返答が返ってきてるんですよ。まあこれもう一回しっかりと確認しなかったらどこに引っ掛け問題があるのかどうかわからないですから、大臣室の時の名前が偽名なのか、有働アナウンサーという名前が偽名なのか、まあ有働音楽事務所の関係者のはずです、有働アナウンサーは。まあね、ちょっとね、だいぶ話がややこしいんですよ、本当に。その最大与党の、まあ、一番権力が、まあ、国会内であるのは総理なんですけども、三権分立でいうとあとは数なんですけども、数をね抑え込まれると世の中ね、どんな仕組みで物事が回ってるかよく分かんないんですよ。だから法務大臣に関して立憲民主党の人だけ法務大臣になってるのは、これだけ世の中フェイクニュースだらけでむちゃくちゃな場合、じゃあ法務大臣がやられる話になるだとか、まあいろんな話がありますからね。で、あそこでは住宅はさらに作られてると。遠征組が何せねこの辺りに来なかったら、住宅埋まらないですよ、まず。新しく建てない方がいいですよ。もう唐戸台の団地は解体して完全になくなった方ですから、ほとんどのところ、40棟ぐらい固まってるところが、それはもう完全に解体終わってますんで、その人たちはもうどこかに入居終わってますんで、今さら作ったらもう無理ですよ。岡場駅からローソンのマークとか見えてるところも含めて、向こうの方の岡場駅からこの辺りから田尾駅のところまで9割方が、もともとは阪神・淡路大震災の前は畑だったんですよ。だからもともとそんなに、人がたくさん、入居するような根拠はないんですよ。だから作るだけ作っても書いてもいないのにっていう話になって、元をたどっていくと消費税が上がる原因でしただとか、そういうことになる可能性は高いですよ。一応まあ僕の方で言ってるのは、そのエレベーターをつけてしまうと、大量のエネルギーを消費されますと、年間で電気代で、有野第一タウンハイツですと4階建ての公営住宅なんですけども、2022年年間40何万電気代使ってるんですよ。であとはこの建物絶対エレベーターつけちゃダメなんですけども、そもそも作る必要はないんですよね。仕事がないから多分作ってしまうんですよ。49年前から少子化始まってますから、生まれてきてる人の数は男性と女性の数がもう半分ぐらいになってます。ちょっと前で、3分の2だったんですよ。もうここまで来たらそれから先減り方もすごいスピードで減っていきますよ。一応この辺3番目だから中古物件みたいな、中古物件買った方がいいです、ね、本当に仕事あんまりないですから、早く若いうちに結婚して中古物件を買うと、その方が一番手堅いです。はい、ここもひび割れです。なあ、まあこの辺の道路とかもしっかりと整備されたのが阪神・淡路大震災の後だと思っておいてください。だから1995年の後、今は2024年ですけども、まあまあまあ30年ぐらい経過したら、まあまあこういうふうな形になってくると。で、まあこういうふうな溝は本当はいらないんですよ。雨が降ったらもともと傾斜があって、河川はすぐ向こうにあります。勝手に下っていくから、下った先のところにある程度排水溝とかをつけておいたらいいだけで、基本的にこういうのいらないです。車が何回も上を通過していくと、そのうち石畳が割れます。
で自分で買うのか何なのかっていう話とかにもなりますし、最初からミズナが作らなかったらいいんですよ。消費税が上がる元になりますから。だからそこもいらないミゾ。藤原台見てもらったら分かると思うんですけど、ほとんどミゾなんか見当たらないんですよ。斜面だから水が流れてくるから、一応そこに排水溝の出口みたいなのがあって、そこの小さなまあまあ河川というか側溝というかドブというか、そういったところに流れ込んでいきます。